バナナ、イチゴ、僕チェリーボーイ、どうもハロキンです。今回はデッドライジング特別バージョン、あの竜が使えちゃう、ストリートファイターの竜が使えちゃう特別モードをやっていきたいと思います。今すぐプレイ。人気はね、アーケードゲームチックですね。ゲームスタート、4面、最終面ですね。でベースはね、このデッドライジング3に出てきたキャラクターたちがベースになってる、あの1のね主人公とか2の主人公もいますけど、でいろんなねキャラとコラボしたりしてますが、今回はこの竜を使っちゃいます。でもすごい気になりますけどね、まあ、気持ち悪い竜やっちゃいましょう。スタート。そしてね、ラスボスにはまた有名なキャラクターがゾンビ化してね待ってます。それも楽しみにしててください。動画でしか見てないんで実際戦ったことないですけど、地球品を破壊しろ。よしいくぞ。ゾンビ相手に素手で立ち向かっていけんのか。まずこれがパンチで昇竜拳、まず旋風脚、ね、波動拳は、波動拳はない、まだ出せない。あっ止まれそうだけどね、破壊すればいいのね、この髪のかかってやつで。本来デッドライジングって言ったらね、武器を拾ったり作ったりするね、どうしてもいいんですけど、アイテムが落ちてる。これは何、このゾンビを倒すんですか。で、各地に散らばった、あ、なんか溜まってるゲージが、使ってみよう。出た、きたー、一撃。おー、花火屋だから爆発する。連発。よし、クリアー。ねえ、なんていうシンプルな豪快な武装ゲームだこと。でも一気にボスまで飛ばしちゃおう。これは何が出てくるのか。バイカーたちを倒せ。ゾンビじゃなくてね、まずここで初めにこいつらか。いいよ、なめんなよストリートファイター。10年早いんだよこの野郎。出ると思ったらお間違いだ。結構効いてる。いいよ、強いぞこいつら。ちょっと待って、ちょっと待って、奪えなかった。よし、次はうわー、なんかでかいゾンビ出てきた。スーパーゾンビを倒せ。こいつも一人で波動拳、うわ全然効いてねえ。うわー、アイテム取った方がいいな。こいつ大事ねえの、別な武器にしよう。こっちにしよう。まあ、使えないのか。これでこれで、うわごめん、うわごめん、もう壊れちゃった。早いぞ、ディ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 。ちょっと言葉に何なくったのに急に強くなった。回復は回復ないぞ、回復。あ、2つあった、そこに。あー今度2匹かよ、嘘だろ。回復を取りに行こう。まず旋風脚、旋風脚、これだよ。ダメージ食らったらまずいぞ。よし回復した。でこの S 感を取って、波動拳を出せるようにしとこう。
おお、今までも連打ゲーだったのに急にまとめて、カノン剣おなしくしとけ、カノン剣ゴミ、もういっちょ、そろそろハメハメハメ、よし、1匹やった、もう1匹、通常だけほとんど効かないな、しかも踏みつけが強い、よし昇竜拳、そうあと少しなのに、そう半分まで、よし倒した、さあ次何来る、出たシャドウボス、うわー強そうなの来たよ、よしパンネルつけて、オラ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 、うえ近づいてこれるか、なんか人間味のあるギャレルかな、つまき旋風キャッチからの波動拳、いいね波動拳一番効く、波動拳以外ほとんど効かない、どこだ、ボスどこ、ボスどこ、くらえ、当たってんのか、俺微妙だな、もうそれいけだろ、なんかさっきのでかいやつより弱いぞ、戦いやすい、ストリートファイターゾンビがいる、ストリートファイター出る順番間違えたんじゃないの、さっきのでかいやつの後が良かったんじゃない、最初のバイカーなんて良かったんじゃない、結果するけどさ大したことねんだよ、ここでハメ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 、どうしたのそんな狭いとこ入っちゃって、こもりかい、もう少しこの目だ、イエーイビッグゲッツ、さあ何が来る、それはあ違うか、それはちょっとよし缶を拾ってうまく弾けるように打ちたい、おい、でででで、よしもう一個でかんなかったっけ、ちょっと距離置こう、ちょっと距離置こう、うわビリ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 、待ってね、からの知らない、やばい死ぬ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 、波動拳肉をください、肉を一旦引こう、肉ないっすか、肉どっかに、お腹今空いてるんすよ、よし満タンになった、うー形勢逆転、こっちか、うらあと2匹、うらはいバイビー、うわなんか雲行きが、独裁者を倒せ、出たベガ来た、しかもでかい、うわー特別仕様な感じ、え場所が変わった、おー待って待って待って、これは波動拳、え全然死んでね、え狙う場所とかある、これ何これ、これ連射しないといけない感じだよ、缶を切ろう、最初はなるべく取らないように、ゴミ弱い意外と、
然当たってない。今はお前なんか、うん、当たるのよこれね。この間ちょっと出てき時間っぽいから謎解きでもう一度やったら波動拳を出す。だね。もうかん、よし、かん。よし、こっち、釣れたぞ。このまま。キクレン射撃。あと2発いけるな。取っておこう。もうちょっと削ってから。はい、行こう、行こう。よし。さあ、おねむの時間だよ。もうちょっと削ろう。自力でやれるように。うぇー。さあ、おやすみなさい。波動拳なしになれ。待ってない。これでとどめだ。はい、外してる。これでとどめだ。え、変身しないよね。変身しないよね。クリア。おお。いやー、最後はねちょっと焦りましたけど、シャドーボス3体のところはね死にかけましたけど無事クリアできた。いやー、よかったー。さあ、どうだったですか、このデッドライジング特別バージョン、アーケードバージョンエディション。いやー、まあ、連射ゲームだったりね、ちょっとピンチになったりね、大変でした。まあ下手なプレーをねお見せしてしまって申し訳ないですけど、チームスコア S です。それではまた見てください、デッドライジングね。また機会がありましたらやりますんでね、また見てください。それではバイビー。